はい、撮影開始しました。イエーイ。ですね翼、今から鬼隊員と翼隊長の弟さんがね、今戦うのをね、こう観戦で見て、こうやっていくっていうことで。はいはい、ではではやってきました、ナルティメットガンダストームジェネレーション。こちらのゲームは、まあ以前に出したショーの釣りソフトを、まあ、紹介しますっていう動画の中で、まあ、軽く触れたんですが、まあ、めちゃくちゃ下手だと思うんで、ちょっと待って、どうやるんだっけな、やり方忘れた、ちょっと待って、よいしょ、全然覚えてないよ俺、ちょっと待って、よいしょ、アマテラスじゃなくて、あ、できた、ちょっと待って、全然やり方覚えてない、なんだっけ、まるで、あ、そうだ、チャクラをこう、チャクラで、あ、待って、ちょっと君待ってよ、ちょっと姉ちゃん、分母器を狙ったことは完全な間違いじゃない。でも、まあ、ちょっと道を外しすぎちゃったっていうことかな。そんな、こいつら、この間まで嘆きの人まで軍務卿に拍手してた連中じゃねえか。揃いも揃って手のひら返しやがったな。だから言ったろ、本当に怖いのは人間の方だと。あら、いいじゃない。あ、裏返った。あら、いいじゃない、人間らしくて。私たちだって同じ人間なんだから。はい、どうも、ショーです。今回は、みんなでマインクラフト、PS3 エディション、実況プレイやっていきたいと思います。イエーイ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 ウェイウェイスリーパーだ。くそー、鬼落とそうとしたのに。早っ。残念だった。撮影するからね。あ、そうなんだ。うん、盾はホタテと、中盾。ホタテ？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 いや、ホタテじゃなくて。ホタテ。今、ホタテに聞こえた。ホタテ？ホタテかな？ホタテなのか？いてぇ！あ、じゃあ、パリ決めたら拍手してね。いいよ。あ、くそ、この、この。あ、バックスタブ取った。ダメじゃん、それ。ダメじゃん。まあ、まずパート1なので、ちょっとこんななんかガヤガヤしてめんどくさいので、画面が。スキンと名前のご紹介の方をね、最初にしていきましょうか。はい、まず私だね。はい、これ、クリーパーが隊長の投稿主って。の隊長でございます。あれ多分回線落ちだ、多分回線落ちだ。まあいいや、紹介されたやつ表に来い。はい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 、このし白真っ白白助がアッキーです。はい、真っ白白助、真っ白白助。はい、じゃあこっちの平も渡さんでよろしい。じゃあこっちのなんかタキシードがヤビです。はいはい、痛いです。悩んないでください、暴力禁止です。はい、じゃこっちの忍者が誰だっけ。白さ、白さ、白さ。あー、そんなやついた。はい、次。はい、ひどい。あんたは魔王だったのか。ああ、そうだ、ラルフよ。わしはお前を倒し、真の魔王帝国を築き上げるんじゃ。させるか。ドット絵だ。とりあえず勇者の覚悟でしょ。ワンワンなのね。お前何してくれてんの。お、やるか、レベル1の勇者くん。殺す。くっくっくっ、貴様派手にコッパみじんにしてくれる、あの魔王様のように。魔王様のように、魔王様のことか。ラルフはスーパーラルフ、
魔王様のクリリンのことかでしょ、それスーパーラルグに遠征した。つえはい、どうも隊長でございます。今回からプレッションスブなんで、なんでそこで噛むんやだってみんな、便器こないだこんな男がいたんですよ。こないだこんな男がいたんだにゃん。ちょっと待って、みんな喋っててなんだかわかんねえ。会話がカオス、会話がカオス。あ、敵。うわー、なんだこりゃ。はい、ラストバトル行くよ。ということで、どうしよっかな。ラグナブレイドを打ちたいね。1対3だからまだ、ただな、何回行動なんだろう。それによるんだよね。まだこれはいいか。ごめん。で、まずミラクルドラゴンスラッシュですか。おお、すごい、この表現。ミラクルドラゴンスラッシュ。トワイライトは味方のエネルギーを吸収した。ディスダークホール。オッケー、いいダメージ。これで第二形態的な。倒しちゃったの？そんな、まさか、この僕が。おるかね、ロック。そのまま私の炎で燃え尽きなさい。まだだよね。嘘でしょ？今ので？うわー！終わりね、ロック。ディスダークを裏切るなんて。嘘でしょ？今ので？超あっさりだった。わ？いるでござんすよ。いるでござんす。ござんす、メスターション。メイブルシー。メルシー？よいしょ。おこ。あっちゃん、せっしゃん、まちゃん、みしゃ、ウィシー、うわぁ。何しゃべってるの？ナイス。右サイドにいるの？いった。まだいる。はい、ということでね、改めましてどうも隊長でございますね。冒頭からね、7分30秒の4年間をちょっと振り返ってみる動画流させていただきましたね。いかがだったでしょうか。ね、編集してて本当に思ったんですけど、自分で言うのもね、なんなんですけど、成長したなっていうのがね、すごくね、感じましたね、実感しました。もう最初の方の動画なんてもう喋ってることがねひどいし、もう最近はなくなりましたけど、何言ったらいいか分かんないときはとりあえず歌っちゃえみたいな、そういうのがあったので昔は、もういつからかそんな癖もなくなりね、本当になんとかこうやって、ね、まだまだですけどね、喋れるようになってきました。はい、ということでですね、それ前置きはここら辺にしておいてね、後々以前ね、皆さんからいただいた質問の方をお答えしたいと思っておりますが、それより前にね、ちょっと何点かね、いい機会なので、お話ししたいことがあります。お話というかお知らせですね、お知らせしたいことがあります。まず1点目ですね、4月前くらいかな、3月くらいまでだったかな、全然もう前だから覚えてないんですけど、ずっこけ開拓日誌というね、マインクラフトの実況をさせていただいていたんですが、4月のね、これからどういう体制でやっていくかみたいなお知らせをしたときに、続くかもしれないし終わりかもしれないって言ったと思うんですけど、こちら、3人で話し合って完全に、打ち切りになりました。はい、完全に尻切れトンボに、ね、なってはしまったんですがね、ずっこけ開拓日誌は、ね、終了ということでよろしくお願いいたします。2点目です。いつからだったかな、7月下旬くらいからかな、それまでね毎週頑張って投稿していたんですけど、レックストークですね、ラジオ
動画のレックストーク、こちらですね、もうその7月でね、僕がテストいっぱいあるからみたいな感じで一旦休んだ後に思い越しが上がらなくなっちゃったというか、あとね、まあメンバーの中でもちょっといろいろね、まあ簡単に言うと、まあ軽い喧嘩みたいなの、ね、言い合いみたいなのにはなっちゃったりして、もう、うん、今ね、再開がちょっと難しくはなってはしまっているんですが、とりあえずね、10月からもしかしたら再開するかもしれないよというお知らせだけさせていただきます。はい、とりあえずね、10月からできたらやろうという話で今のところ落ち着いているので、ね、レックストーク10月からもしかしたら再開するかもしれません。あと、まあ、とりあえず再開はね、いつかしたいと思ってるんですけど、僕もあれ好きなので、あのシリーズなのでね、ちょっと、気長にお待ちください。そして、僕の一人実況の、ユークラですね、マインクラフトのユークラ、こちらではですね、こちらもですね、その時7月下旬のテストが多いっていうのでお休みさせていただいたんですけど、こちらもまあね、思い越しが2回目かよ、思い越しが上がらなくなってしまいましてですね、こちらはね、まあ、再開しようと思えばすぐに再開できるんですよ。なのでね、そろそろちょっと再開しないとまずいかなと思っているので、また近いうちにこちらも再開する予定ですね。お待ちください。そして最後4点目です。ユークラですね、僕が一人やってユークラの時に、みんなでやるユーツクラフターズシリーズをですね、もしかしたらまた、ね、第4弾になるのか、4弾目ね、やるかもしれないよと言っていたんですけど、先ほどもね、言わせていただいた通り、メンバーの中でね、ちょっといろいろいざこざが発生してしまっていてですね、見通しがねちょっと難しいので、もしかしたら復活なしか、しばらくないか、これが一番わかんないです。怪しいです、こちらの雲行きが。はい、なのでね、ちょっとこちらに関しては、もうとりあえずね、これからももしかしたらないという形でね、ご理解していただければいいんじゃないかなと思います。はいね、こうやってちょっとね、いろいろね、なんだろうな、放っておいてるシリーズがね多いので、ね、こういうのもね徐々に改善していかないとなと思っております。ピーポーピーポーはい、ということでね、以上4点、お知らせさせていただきましたね。ということでね、よろしくお願いいたします。ということでですね、まあ、長い前置きはまたこのくらいにしておいて、ね、本編の、ね、皆さんからいただいた質問の方をお答えしていこうかなと思います。ここからはね、もうのんびり僕が気長にただただ喋っていく動画ですので、ね、よろしくお願いいたします。お付き合いください。はい、ということでですね、質問を答えさせていただきます。結構ね、20個くらいもらったのかな、何個もらった、20個もねえか、246やと246や、20ちょっとはあるわ20ちょっとはあった、そのくらいもらったんですけど、これをねちょっと3つのジャンルに、分けさせていただきました。まずね、僕の実況に関しての質問の方を、お答えさせていただきます。ということでね、まずは一つ目ですね、実況を始めたきっかけはという、ね、質問なんですけど、こちらね、もう1周年2周年の時も確か喋ったんです。それ以外でも結構は喋ってはいるんですけど、まあ、ここ最近見始めた人は、ね、知らない方も多いと思うので、またね改めてお答えさせていただきますと、僕のね、冒頭のね、振り返りの動画にあった一番最初のね、コールオブデューティーっていう、ゲームの動画にね、翼くんっていうのが、僕の幼馴染の翼くんっていうのがいるんですけど、その子がね、
中学3年生の7月くらいかな、うん、まだ僕が動画出し始める前、7月くらいにね、YouTube に動画出してみたんだみたいな話をしていて、で、ね、その後も3本くらい出したのかな、翼が。でね、で9月の21日、あれは動画出した来たから21日じゃない、9月のね、某日、うん、いつか全然覚えてませんけど、当然、ね、また翼と僕と、あと、今もとりあえずメンバーにいる鬼、鬼丸、うん、の3人で遊んでたんですよ、コールオブデューティーで。で、その時に雑談になって、で、また動画3人で今度ね、やってる動画出そうよみたいな話になったんですよ。で、カメラ誰撮ろうかってなった時に、何を思ったのか、僕になったんですね。で、僕がね、全然知識もないまま、デジカメをね、テレビの前に置き、あんな感じに始まったんですよ。で、始まったのはいいんだけど、なぜね、ここが一番心残りなんですけど、なぜ自分でプレイしないと。なぜ他の2人のプレイをただただ僕が、ね、見て喋ってるだけなのか、それは果たして実況プレイなのか、ただの実況ではないかとね、当初の自分に突っ込みたいところであります。まあね、もともとその時もね、好きな実況者さんはいたんですよ、ちゃんとね。なので実況プレイっていうのもね、いつかやってみたいなと思っていたので、まあ、だからそういうのもあって、まあ、僕が自分で名乗り出たんだと思うんだけどね。きっかけがね、そんなもんだから、ま、どうなんだろうな。まあでもね、いろん確かに今 YouTube だのニコニコ動画だの、確かにいろんなね、何千何万何十万という実況者さんいると思うんですけど、その中でもね、結構軽いノリで異例な始まり方だとね、自信はあるんですよ。だってこんな始まり方した人今まで聞いたことないですもん。ね、ちょっとね、万が一、まあ、それなりにね、登録者ね、1000、1万とか行った時に、ね、こういう話して面白いなっていう、ね、その時のリスナーさんに言ってもらえたらいいなって、ね、います気が早すぎますけど、ね、思ったりしています。はい、まあ、こんな感じですかね。ということで2つ目の質問なんですが、初実況のゲーマーなんですか、ね、こちら先ほども言いましたが、コールオブデューティーという、ね、ゲームですね。まあ、コールオブデューティーも、まあ、なんだろう、大きいタイトルで、そのサブタイトルにいろいろね、あるんですけど、現在僕が、ね、実況しているコールオブデューティーはブラックオプス3というゲームなんですが、その時に実況させて、初めてで初実況としてゲームしたのが、モダンウォーフェア3というね、また別のタイトルなんですよね。まあ、うん、そのコールオブデューティーモダンウォーフェア3を初実況、実況って言っていいのかもね、うん、全然危ういんですけど、まあ、初実況としてやらせていただきました。はい、ちょっとお茶飲ませて。はい、ということで、3つ目の、質問になります。実況してて良かったと思うことは何ですか。こちらはね、これはね、言ったことないね。そういえば確かに今までやっててよかったこと、うん、これもね、一つ確信して思っていることがね、ちゃんとあるんですけど、これはまあね、いろんなところで動画とかね、記念動画とかでも言ったりしてるんですけど、僕ね、中学時代、噛んだ中学時代ね、いじめられてたんですよ、実は。うん、いじめられてて、まあ、なんだろうな、教室の隅っこにいるような、うん、ちゃん、まあ、まあ、なんでそうなったかっていうのも、ちゃんとね、今だからね、ちゃんと、ね、自覚しているんですけど、きっかけとしては。うん、ちょっとそれ、ちょっと話それますけど、ね、中学2年生の時に、心霊探偵ヤクモ
っていうね、小説があるんですよ。あのそのシリーズはね、あのタイトル通りヤクモっていうね、大学生の男の人がね主人公なんですけど、その主人公がね左目が赤いんですよ。でね、その赤い左目で、死者の魂、まあ、幽霊を見ることができるとね。中学2年生もう分かりですよね。はい、そういうことです。まさに中学2年生でやらかしたからね。そう、そういうのもいろいろあってね、そういうキャラになっちゃったんですよ、中学生の時で。中学3年生の9月、ね、少ないと幼馴染や友達でね、あんなことを始めたんですよ、うん、なのでね、まあその時のノリはね、きっと本当に中二病のノリで結構やっていたんじゃないかなっていうのも思っていてね、まあ、そういうのもあったからね、昔の動画はね本当にひどかったんだろうなっていうのもまああるんですけど、まあそう、話をね、本筋に戻しまして、良かったことというとですね、まあ、そう、学校とね、そういうインターネットの 中でキャラが全く違うというわけですよ。ただね、あのインターネットの方でね、そのコールオブデューティーね、まあ、何回もこれからも多分何回かまた出てくると思うんですけど、コールオブデューティーね、やっている時にそのクランっていう、まあ、チームですね、そのクランっていうチームを、ね、作りたいのでメンバー募集しますみたいな動画をね、翼と2人で出したんですよ。でその時に、たくさんね来たんですよね、もう数えきれはするけど、まあ、20人30人合計だと、ね、いろんな方と、ね、触れ合いましたし、うん、本当にいろんな方と触れ合っていろんな人と別れてね、で 今のメンバーで、まあ、落ち着いてる感じなんですけど、そういうこともあって、であとね実況で、まあ、喋りとかね、あの慣れ喋るという、まあうん、ただ単にマイクに向かって喋ってるだけですけど独り言をねそれでも、まあ、なんだろう、自己表現が、ね、中学生の時に比べてできるようになったというのは大きくあると思うんです、うん、これはね本当に自分でも確信していて、うん、なんだろうな、とにかくね、なんだろうな、なんて言うたらいいんだろうな、自分の意見を言ったりとかね、まあそういうことでもあるんですけど、まあ、俺は俺だみたいな今のセリフも中に臭いのはあるけど、でも言いたいことは多分ね、分かると思うんですよ。分かると思うんですけど、なんて言えばいいのかがちょっと分からない。うん、ごめんなさい。まあでもそう、うん。自己表現が大きくできるようになったと。そういうことがやっててよかったなということではありますね。うん、でもまあ、うん。なんだろうな、人見知り、元から僕人見知りなのでね、人見知り大学で思いっきり発揮はしてますけど、うん、まあね、そういうところもね今後直していかないな、いけないとね、いけないなと、ね、思ってはいます、はい。ということで、4つ目の質問になります。これからも実況を続けていきますかという質問になるんですが、まあね、辞める気はないんですよ。辞める気はないんですけど、まあね、まあ、いつになるか、まだ全然見通しも立っていませんが、まあね、まあ今、大学1年生で、実家暮らしなわけですよ。いつかはね、まあ、この家建たないとはいけないとは思っているんですが、多分ね、その家建つときにね、一旦辞めざるを得なくなっちゃうんじゃないかなとは考えているんですね。なんでかっていうと、今ね、この僕がね、こうやっていつもお世話になっているパソコンが僕のものではないんですよ。そう、家族で使っているものなので、当然、まあ、といってもね、俺か親父とちょっとたまに妹
くらいなんだけど、まあ基本的に俺か親父なんですよ、使ってるのが。なのでね、まあ、持っていくということはできないので、一旦やめざるを得なくなっちゃうんじゃないかなとは思ってはいます。まあね、その時にね、一旦お休みして、で、再開するかって言われると僕の性格上、としか言いようがないんですけど、とりあえず、やめる気はない。ただ、わからない。という答えでいいですか？はい。現状を理解していただければね、嬉しいなと思います。はい。ね、申し訳ないんですけど、こんな感じの答えで、ね、よろしくお願いします。5つ目の質問です。自分の実況者としての売りは何ですか？ね、これね、質問読んで、ずっとね、悩んでるんですけど、なんでしょうね、僕の売り。答えがね、もう1週間くらい悩んでるんですけど、全然出てこなくて。売りね、まあ、編集はね、頑張ってはいるとは思うんだ。編集は、まあ、有名実況者さんとそんなに対して変わらねえよとか、ね、全然お前の方が下だよって言われちゃえば、ね、それまでなんですけど、まあ、編集をなしにしたとしたら、なんだろうね、ゲスボ？こういう声？まあ、こういう声なのかな。売りなのか、果たしてそれは。まず、キャラがまあね、何パターンか変えられるというのは一応ね、まあ、高校生の時にね、まあ、一応短期間でしたが、声優にもなってもみたいなみたいな時期もあったので、いろんな声出せるんですねみたいな嬉しいこと前いただい何年か前にねいただいて、でそれがきっかけでね声優になりたいみたいな、ね、時期もあったので、まあね、いくつかキャラが変えられる、声のキャラが変えられるみたいなことかな。まあ、フリーゲームの実況とか見てくださってる方はなんとなくは分かると思うんですが、ね、一応ね声変えてね、女の子だったら声高くして呼んだりとか、ね、おっさんだったら声低くして呼んだりとか、ね、そういうことはしてはいますけど、まあ、でもね、世の中にはね、そういうのを嫌う人も結構たくさんいますし、ね、よくね、そういう調べてるとね、見るんですよ、下手な実況者がね、声変えて呼んでるのマジ気持ち悪いとかね、俺もそう思われてんのかなとか、よくね、考えちゃったりとかするんですけど、ね、まあ、そういうことしか思い浮かびません、自分では。そう、いくつか声のキャラが変えられるということで、ね、よろしいでしょうか。なんかあったらね、ちょっと、これに関してはコメント欲しいくらいなんですよ。本当にね、自分で自分が分からないって言っちゃうとちょっと違うけどさ、っていう感じなので、ね、ちょっと何かありましたら、ください、はい。ということで、6つ目だ、6つ目だ。6つ目の質問ですね。4年間やってきて特に思い出がある実況シリーズは何ですか？というね、コメントじゃない質問をいただきました。4年間やってきて特に思い出がある。そうだな、ちょっと待ってね、インターネット開く。いろいろね、やってきましたけど、パッと思い浮かぶのはね、1年くらい前にやった、カペロの約束という RPG ですかね、パッと思い浮かんだの今。あれはね、今まで RPG というゲームをやってきて一番ね、やってて楽しかったゲームなんですよ。ストーリーもね、しっかりしてて、ちゃんとバトル
場面も本当にね、バランスとかしっかりしていて、でキャラもね、まあかっこよかったり可愛かったりして、本当にね、なんで全然評価されてないんだろうっていうのがわからないくらい、全然って言っちゃうとちょっと失礼か、まあ、うん、それなりにしか評価されてないのがすごい不思議だと思っている作品なんですよ。あれはね、本当に面白いのでね、まだ見てない方ね、ちょっと本当に見てほしいです。はい、カメラの約束で、とりあえず、下のチャンネルの下の方のね、再生リスト入っていると思うので、ね、ぜひそちらから、ご覧ください。あ、右上のアイマークにも入れとこうかな、ね、右上のアイマークからクリックとかタップしてね、ぜひ見てみてください。まあ、それ以外って言ったらな、まあ、あの、うん、現在実況しているバトルプリキュア、あれはもうもちろんです、うん、あれはもうもちろんすぎるほど、あの、思い出なので、あれはちょっとね、あれもうダントツで1位なので、あれはちょっと抜いて喋りますね。あれほど嬉しかった、実況してて嬉しかったことは今までないので、ね、ちょっと、あれは抜いて喋ります。あとはなんだろう、カペラの約束以外だったらな。最近やったやつだと、あと、オロホスの夢かな。あれもね、キャラも可愛らしいけど、なんか最後切ないみたいな、そういうストーリーなんですよね。ホラーゲームなんですけど。こちらも面白かったですけど、でもこれは最近のゲームだからな、4年間やっててって言われると、なんかね、なんだろうな、なんだかな、高級なファミリア、あ、これも良かったね。高級なファミリアかな。パッと思い浮かばないということは、やっぱりカペラの約束なんだろう。はい、カペラの約束です。ね、ということで、いいですか。はい、カペラの約束でお願いします。ということで、ちょっともう一回お茶休憩。はい、7つ目ですね、編集ソフトは何使っていますか。こちらはね、AVIUTL というね、編集ソフト使っています。まあ、あとね、いろいろなんだろう、いろんなね、動画ファイル読み込めるようなコーデック入れたりとか、いろいろ一応しています。はい、いろいろね、あれ増やせたりするので結構便利です。無料で使える上にね、便利なので、ぜひ皆さんも使ってみてください。まあ、最初はね、ちょっとね、慣れないと難しいかもしれません。うん、8つ目ですね、生放送はやらないのですかという質問なんですけど、生放送はね、やりたい気持ちは山々なんです。うん、山々なんですけど、あの、先ほども言いました、自分のパソコンではないのが一つ。で、あとね、僕の家、自分の部屋じゃないんですよ、ここ。てか、自分の部屋がないんですよ、僕の家、僕の実家。なのでね、あの、平気で、親だったり、妹だったり、ね、実況中に入ってくることもあるんですよ。そして、電話がね、パソコンの隣にあるので、生放送中に鳴られちゃっても困ったりするし、ね、いろいろね、生放送に適してない環境なんですよ、この場所、この、何、実況環境。だからといってね、場所移動するわけにもいかないですし、ね、自分の部屋作れなんてね、無理ですし、最も無理ですし。ということなのでね、やりたいのは山々なんですが、これからもできないと思います。はい、実況関連、最後ですね、9つ目、アイコンって自分で書いたんですか？アイコンというか、まあ、サムネイルですね。僕の、このなんか右目がピンクなのか紫なのか、ちょっと光っている、ちょっとこの僕は4年間じゃないな、3年半、3年間かくらい、もう愛用してずっと使っているこのね、イラストなんですけど、これね、まあ、最初に言うと僕が描いたものではありません。はい、てかそもそも僕絵は一切描けません。うん、中2かな、
中1かな、どちらか忘れたけど、その時に絵を描いてる時にね、友達にね、お前の絵幼稚園児かよって、ね、数人に笑われるくらい下手なので、ね、もう本当に絵が描ける方はね、もう尊敬以上の何者でもないです。うん、まあねえ、もしよだからといって僕が絵を描けるようになってたら、まあ、もう自分の好みの女の子ばっか描いちゃうんだろうなって、もう現実逃避しまくるんだろうなっていう未来しか想像できないので、まあ、俺がね、絵が描けない方が俺はまあ絵が描けない方がいいんじゃないかなみたいなそういったねことも考えちゃったりして、結局はまあ自分でも絵描きたいなっていう結論に至るということで、まあ、それはどうでもいいんですけどじゃあ誰に描いてもらったのかって言われると、実はねこれわからないんですよいやもちろんね、僕に対して書いてもらったやつなんです。なんですけど別に誰かのを勝手にね 無断で使用してるとかそういうのじゃないんですよ。本当にね僕のために書いてくれた人はいるんですけど、高校1年生の時にね、僕の同じクラスのね、男の子になんかね自分で絵が描けるって言ってるやつがいたんです。本当にそいつが描いた絵なのかわからないんですけど、俺絵描けるよみたいな、そういうやつをそういうことを言ってるやつがいたんですよ。で俺はその時高校1年生の6月くらいかなの時にそいつにね、俺動画やってるんだけどサムネのイラスト描いてくれないって言って、でわざわざね、先ほど言いましたけど心霊探偵ヤクモっていうねシリーズが大好きということで、このイラスト右目が赤いんですけど、うんね、こういう高校こうでフードかぶせて、ね、右目を赤くしてっていうイラストを頼んだんですよそいつに。で頼んでもらったのがこのイラストなんですけど、後々ねそいつはねなんかねよく嘘をつくようなやつって言われてて、まあ、そいつその他にもなんかなんだろうな、ニコニコ動画で、なんかニコニコ動画って登録チャンネル登録者じゃなくてなんていうんだっけあれコミュニティだなのなんだったのかな、なんかそうめちゃくちゃ人気のやつとかねだったりとか、あとなんだったかな、なんかあそうだ、スマホのアプリで7っていう、ね、歌ってみた投稿アプリがあるんですよ。まあ、僕も一応ね、趣味でやったりするんですけど、そちらのフォロワーがなんか何万といるとかね、なんかね、そんなにすごいやつには見えないんですけど、なんかそういうすごい噂がたくさんあったんですよ、高校1年生の時から。でもね、高校2年生くらいになってから、そういうのがね、結構全部嘘なんじゃないかみたいな、そういう噂が立ってきてて、でね、まあ、はっきりはしてないですけど、未だ、だったんじゃないかみたいな噂がたくさんあったやつなので、本当にそいつが書いたやつかもわからないし、かといって誰、じゃあ誰が書いたんだと問われてもわからない。というわけで、わからないんですよ。このイラスト謎だらけなんです。誰が書いたのか。うん、なのでね、書いた人をできれば、ね、教えてほしいなって、僕の方が教えてほしい。そういう感じなんですよ。うん。なんかこう話すと面白いエピソードいっぱいあるな。ね。という感じです。ね、ちょっとこれ違う話なんですけど、まあね、3年間このね、サムネイル使ってきて、そろそろなんか新しいイラストも欲しいなと最近感じつつもあるんですけど、まあだからといってね、仲いい絵師さんとかいないからなみたいな、ね、そういうのもいろいろあったりして難しいなって。別に絵師さんと仲良くねなって頼むというのもね、なんか気が引けるし、まあ、多分まだずっとこのイラストを使っていくんじゃないかなって思ってます。はい。
ということでね、以上実況関連の お話になります。ということで、次にですね、僕自身の、質問になるんですが、その前にお茶飲ませて。お茶美味しい。ちなみにこのお茶あれですよ、多いお茶のぞっこんっていうお茶です。これね、お店で売ってるとこ見たことないんだけど、親がね箱買いしてくるんですよ。箱買いしてくるんだけど、店で見たことないんだよね、このお茶。結構ね箱買いよくしてくるので、僕家ではよく飲むんですけど、まあそれはまあいいとして、僕関連の質問になります。まず一つ目ですね、どこ出身ですか。こちらね、茨城県です。僕は、はい、茨城県です。もう一回言います、茨城県です。はい、決して茨城ではありません。はい。ね、茨城県民は茨城って言われるとイラってくるっていうのはね、まあ8割9割方そうだと思いますよ。僕もイラっときますもん。よくね動画とかで茨城イラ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 みたいな感じで聞いててイラってくるんだよね、茨城って言われると。茨城だからみたいな、本当に突っ込みたくなる。決して点々つけちゃダメよみんな。ということで茨城県です。どこ市とかどこね、そういうのはね、さすがに住所特定されちゃうから言わないよ。さすがにね言わないよ。とりあえずね、水戸の高校には通ってた。水戸の近く。もうツイッターとかでな、ちょくちょくなどこどこ駅ツイッターみたいな、そういうことをつぶやいちゃったりするしてるからな。まあ僕のツイッター見てればまあわかるんじゃないですかみたいな感じでいいっすよね。はい、ということで2つ目です。体重いくつですか。これはね、できれば答えたくないんですけど、これに関してだけは、ツイッターのツイプロフィールっていうね、まあ僕のプロフィール書いてるツイプロあるんですけど、そちらではね体重で重量級と書いてるんですよ。それを見越してこの方はね、まあもしかしたら質問なされたんでしょうけど、まあね、一言で言うと100は超えてます。まあでもね、身長がある分、身長180なんですよ僕。だからまあ身長がある分、まあね、まあだからといっても重いけどね、100あったら。まあ決して150とかないですよ、さすがにそこまででかくはないですよ。あとそれによくそんなに体重あるように見えないみたいなことも言われるので、別にそこまで対して、なんだろうな誰って言って例えも出すのも失礼だからな。まあそこまで横に見た目でかくはない、だけどまあ体重は重いっていう感じでね。まあ一応中学時代サッカーやってたので、それなりにね足の筋肉はあるんですよ、一応ね、それなりに。なのでまあ筋肉とかもろもろあって100超えてるんだろうなっていうのはあります。ただまあ痩せないとなと思いつつも、家でゴロゴロする毎日。よし次行こう。3つ目、どういう幼稚園かっこ保育園児、小学生中学生高校生でしたかという質問です。まあ中学生はね、さっき喋ったからなんとなくわかると思うんですが、まあ中2をこじらせて、まあそういうちょっと悲しい生活をしていたのが中学生で、まあ高校生はまあね、高校1年生の時も、中2ちょっとまだねあったので、高1はまあそんな感じ、似たような感じの生活だったんですけど、高2からはまあ今のような感じに落ち着いてきた感じかな。大体高2くらいからね、今みたいな僕の、テンションとか雰囲気とか、性格には落ち着いたんじゃないかなって思ってます。となると高2から成長してねえな俺。いや、性格が成長とかはまあちょっと違うか。
まあ、まあ高校生はそんな感じで、でね、小学生は小1から小5まで僕ね、年上とか年下と遊ぶ柄だったんですよ。そうだから小学5年生までずっと年上とか年下と遊んでて、で小6になって年上が、ね、いなくなっちゃったんですよ。引っ越して小6っていうか、まあ中学生になって、その小5の時に小6だったのが中学生になって、でそいつがまあ引っ越していなくなっちゃったわけなんですけど、なんだろうな、今まで僕ね、命令っていうとちょっと違うけど引っ張られてたわけですよ、それまで、うん、引っ張られてて、で小6になって、で年下もまあね、引っ張るやつがいなくなったので遊ぶ機会もなくなって、で同い年同級生と遊ぶようにはなったんですけど、まあなんかね、ちょっとずれてる子ではありましたね。うん、みんなと違って。なんかなんだろうな、まあ平気でね、まあ、何したっけあ、そう、約束破ったりとか、うん、そう、その年は結構ね、まあ若干まあ、そういう荒れるっていうとちょっと違うけど、適当なやつだったんですよ、うん、それちょっとね、約束破ったりとかね、ちょっとそういう意地悪な子で、そういう癖がねついちゃってて、僕にも、ね、約束破ったりだとか、うん、ま、物盗んだりとかもちろんしてないけど、ま、ちょっとずれてる子ではありましたね、ま、ずれてて、であれはいつからだ、小6の後半くらいからかな、きっかけは覚えてないんですけど、いつの間にかね、クラスのなんかね、自分でまた自分で言うのもね、ちょっと恥ずかしいんですけど、ムードメーカーっていうとちょっと、ま、違う気もするけど、まあこうね、クラスの先頭に立ってバカやるようなそういうキャラはやってました、小6ではね、うん、それがね、どうこうして中学生でそんな感じになっちゃったんだろうけどそう、小6の時にそういうキャラでやってましたね、小6は。小6の卒業前にね、なんかそう、在校生と卒業生でなんか遊ぶみたいな会があって、会ってか行事があって、でステージの上にね、その小学6年卒業生と在校生、何年生が立ってたのかな、1年生かな、小6と小1が立ったのかな、みたいなステージの上に立って何かやるみたいな、ね、会があったんですよ。その会の中で僕も立ったんですよ。何をやったかというと、モノマネをやる代表として立ったんです。立たされたっていうか、もう自分から立ったんだ、確かあの時僕やるっつって、うん、それくらいその時あの時無邪気だったなで自分で立って、でその時にやったモノマネが、芸能人の何だっけ、響きの悔しいですっていうギャグ、響きだよね確か、悔しいですっていう顔芸やったんですよ。そしたらもうね、もうステージの前 に座ってる全校生徒もドッて笑いがねえ、あの時はすっごい嬉しかったな、うん、あのね、一応ね、その時片思いしてることもいたのでね、小6が初恋だったんだよな、そういえば、同じクラスの子で、そういうこともありつつね、今ではこんなちょっと冴えない男になってしまいましたよ幼稚園児もね、まあ、話すことといったら、まあ、一応あるのはあるんだけど、幼稚園の時はね、本当に太ってたんですよ僕。幼稚園児で体重35とかあったのかな、うん、幼稚園児で体重35とかあってすごい太ってたんですよ僕ね。デブって言ってすごいね、いじめっ子とかにいじめられてたのはあります。あと、一つ年上の子とかとかね。あ、ちなみに僕は幼稚園通ってました。うん、
というとこがあって、でよく遊んでたのが5人グループだったな、確か男の子3人、僕合わせて3人と女の子2人の5人グループでよく、ね、遊んだりしてて、よく遊んでたのがね、確か海賊ごっことか言って、まあ、何やってたのかもちろん全然覚えてないですけど海賊ごっこだとか言って、ね、やってましたね。デブとか言われつつもちゃんと友達はいて、まあ、ちゃんと遊んでたような子でした。特別何やらかしたとかは記憶にはないですね。多分何もやってないとは思うんですけど、まあ、そんな感じの子供でした僕は、ね、いやどうしてこうなっちゃったんだろうね、こんな感じです。4つ目です。彼女いますかいません、年齢イコール彼女いない歴でーす。5つ目、キノコ派、タケノホ、タケノホ、タケノコ派、スギノコ派、どれですか。これね、正直に言うんだけど、スギノコってなんだってそう、この質問見たときに、杉の子ってなんだと思って、タケノコ、キノコは分かるんだけど、杉の子ってなんだと思って、Google 先生で調べたんですよ。そしたら、まあ、棒スティックに、なんかチョコチップついたようなね、やつ、画像検索で出てきて、へえ、こういうのあるんだと思って、僕ね、杉の子見たことないんですよ。うん。18年間、もう10月で誕生日だからもうすぐ19年間生きてきて、杉の子見たことないんですよ、うん、もちろんキノコ、タケノコは食べたことありますよ、食べたことあるけど杉の子見たことないし食べたこともないと思うんだ。だからね、この3択から何派って聞かれると答えられないんだけど、まあでもね、多分杉の子を食べたら多分俺杉の子派だと思う、うん、だって見た目でパッと、あ、これ多分好きだなって思ったからああいう杉の子みたいなね、お菓子は好きです。ただまあ、キノコがタケノコ派かって言われたら僕はタケノコ派かな、うん、キノコはね、なんかよくね、食べるときに上のキノコの部分だけ食べちゃって、下のね、 なんていうのあれ残ってる部分をこう2つに分けて食べちゃう癖があるのでなんかあれがね、やっちゃうんだけどなんか気に入らないみたいなみたいなのがねあるので、僕はタケノコ派ですね。こんな感じでいいでしょうか。お茶飲ませて。いや、一人で喋ってるとね、合いの手もいないし喉も痛くなるね、本当にずっと一人で独り言だからね、ちょっとお茶飲むのは申し訳ないんですけど許してください。いくつ目だ ?2、4、6個目か。6つ目、好きなゲームのジャンルは何ですか。こちらはね、まあ言うまでもなく FPS と RPG です、うん、まあ、FPS はね、まあコールオブデューティーもやってますし、あと、ね、RPG もフリーゲームね、やったりとか、まあ、この間まで生贄と雪の刹那という、スクエニさんの、ね、RPG やらせていただいてましたし、ね、分かりだと思いますが、FPS と RPG です。ただまあ FPS はね、一応それなりにもう何年やってんだ、中2からやってるから中3、高1、高2、高3、第1、もう5年目になるのか、来月で5年間 FPS やってるので、 FPS というかもうコールビューティー、ほぼコールビューティーなんだけどね5年間コールビューティーやってて、ね、まあ、それなりに一応ね、腕にも、まあ、自信があるのは、まあ、うん、もちろんもっと上はいますよ、いますけど、まあ、一応5年間やっているというね、あれはあるので、まあ、それなりに自信はあるのもありますし、RPG に関してはラスボスとかをね、こう自分のレベルを雑魚で上げまくって、ウェーイ雑魚雑魚ウェーイてめえラスボスなのになんでそんな弱いんだウェーイみたいなのがやりたい性分なので
まあ要するにフルボッコにしたいんですよ、ラスボスとかを。そういうのが大好きなので、ね、そういうのが理由かな。まあ、ということで、好きなジャンルゲームジャンルは RPG と FPS ということで、ね、これでいいでしょうか。7つ目、あれもう いちいち数えてバカ見て、2、4、6、なんそう、7つ目ですね。好きな漫画なんですか。好きな漫画ね、結構ね、僕意外ってよく言われるん、意外って言われるのもしょうがないだろうなっていう自覚もあるんですけど、僕ね、アニメ漫画見ないんですよ。まあ、一応アニメはね、見ないっていうとちょっと違うけど、おとといまで、稲妻イレブンの世界大会編見てたので、ちょうどおととい見終わったんですけど、あとそれより前は稲妻イレブン5の宇宙大会編も見たし、あと評価っていうアニメ、そういえば評価最終回だけ見てね評価っていうのもね、ちょっと気になってみたり、あとなんだ、ナルトも好きだし、あとダンボール戦記とかポケモンだったり、ポケモンはね、中学生の時に、無印から当時はね、ダイヤモンドパール、確か、ブラックホワイトやってた時代だったので、中学生の時は、ダイヤモンドパールまで夏休みに全部見たっていう、ね、経験もあったり、あとなんだ、ハンターハンターを見たのか。ハンターハンターもアニメで見て、あと何、三神楽学園組曲、それくらいか。あと、まあ、小説だけど、心霊探偵ヤクモと桜クソの足元には死体が埋まっている、まあ、小説がアニメ化になったやつですね、まあ、だったりとか、まあ、なんだかな、決してアニメというアニメは見ないんですよ。本当に有名どころのアニメっていうのしか見なくて、なんだろうね、まあ、アニメって一言で言ってこうパッと思い浮かぶようなやつはやっぱり皆さんあれなんだろうな、なんていうのかな、まあ、ラブライブだったりとか、あとなんだアニメって言ってもアニメの知識がないからわかんねえ。あとあれ、窓マギだった、最近あれか、リゼロっていうやつか、最近はリゼロなのかな、よく最近聞くリゼロだったりとか、そういうやつなんだろうね。あと、多分ね、アニメってパッと思う、最近のアニメだとパッと思い浮かぶのがそういう感じだと思うんですよ。でも、ね、そういう雰囲気のアニメは本当に見ないので、僕はこれ、なんかね、ちょっと子供でも大人でも楽しめるような、ね、稲妻イレブンだったり、ナルトだったり、そういう系ばっかを見るので、本当に、この間見始めた評価っていうアニメが、本当に、ちょっとそっちの、そういう感じでも雰囲気でもないけど、評価は。まあ、推理小説が、アニメ化されたやつなので、そっちも。まあ、そうなんだろうな。まあ、アニメというアニメは見てないんですね。まあ、ナルトとかもアニメだけども。だからね、すごいね、そういうところは意外って言われるんですよね。まあ、よくね、YouTube とかね、こういうことや、実況とかやってたりするので、好きなんでしょって言われるんですけど、見ないって言われると、絶対嘘だって、もうみんなが引かないくらいなの、のね、言われようなので。相当なんだろうなとは自覚はあるんですけど、まあでも本当に漫画とか、そうアニメはともかくね、漫画はね、小5かな、小学5年生まで僕コロコロ読んでたんですけど、それ以来読んでません。本当に僕ジャンプとか読まないんで、サンデーとかも。漫画読むんだったら僕小説読みます。あのね、小説みたいなね、こう絵がなくて、こう今どういう場面なのかみたいなのをね、頭で想像する方が好きなんですよ。
小説好きの方って多分そういう感じだと思うんですよ。似たような感じだから小説が好きだと思うんですよね。結構ね、何人か僕の友達にも小説好きな子いますけど、そういった子に限ってね、漫画になくて小説にある小説の良さみたいな、そういうことを言い合ってみると、そういうことがねよく上がったりするので、多分そういうことだと思うんですよね。漫画好きの方はね、小説みたいなこう絵がないと、ね、どういう状況なのか分かんねえみたいなのが、ね、嫌いだったりとか、そういう感じなんじゃないのかな。すごい話がそれてるけどまあ、あの漫画はとにかく読まないので、好きな漫画は何ですかと問われるとないです。ただまああの漫画から発想したナルトは好きです、うん、ナルトはね、アニメで見たりするので、一応まあまあナルトってなるのかな、うん、原作は読んだことないんですけど、一応ナルトということでね、ここはいいのかな、うん、そういうことですごい逸れてしまいましたが申し訳ないです。8つ目、好きな曲やアーティストは何ですか。これはね、あのツイッター、僕のツイッター知ってる方は知っていると思いますが、僕は、ボカロ中ですボカロ中で、特にグミが大好き、うん、なのでね、あのアーティストって聞かれるとちょっとうーんとはなるんですけど、一応よく聞くのがワンオクとグリーンかな。まあ、あとはあれだ、あの稲妻イレブンの主題歌を歌ってたティーピストビーンズプラスケムシ、あのねアーティストも好きだし、あとダンボール戦記の、ね、リトルブルーボックスも一応好きです。うん、まあうん、その中で一番聞くのはやっぱワンオクになるのかな、うん、ボカロはアーティストじゃないしねでも圧倒的に聞くのはボカロなんですよね。でまあ、好きな曲は何ですかって聞かれると、言っても分かんないとは思うんだけど、あのボカロの、西澤さん P っていう方の曲の、神様言う通りっていうね、曲が一番今は好きですかね。あボカロ以外で好きな曲って言われると、なんだろうな、ワンオクの完全感覚ドリマーかな。一応あの iTunes で買ったりもしてるので、それに関してはワンオクの完全感覚ドリマーかな。あとカスケードも好きだなあれカスケードのアーティストって誰だったっけ、ちょっと待ってね、あれあのねナルトの前、結構前、何年か前なんだけど、そうアンリミテッツだ、アンリミテッツの、カスケードっていう曲も好きかな。一応あの僕のカラオケのお箱お箱なんですけど、カスケードっていう曲、うん、こちらもねいい曲で iTunes で買ったりもしているので、そんな感じかな。うん、まあね、ボカロ中に好きな曲アーティストって聞かれるとボカロしか返ってこないからね本当にね、質問された側も困るし、質問して返された側もこれって結構困るんだよね。ボカロ中あるあるだと思う、まあ、そんな感じです。あのボカロトークだったら結構まあついていけると思うんだけどうん、まあね、ちょっと、うん、こんなこんな返事でちょっと申し訳ないんですが、うん、こんな感じで、お願いします。最後、僕の関しての、質問最後ですね、将来どのような職に就く予定ですか、という質問なんですが、これはね大学生になってまだ決めてないのかって言われるんだけど、まだね悩んでるよね。まあ、一応ねあのパソコンをこうやっていじったりしてるので、まあ、あのクリエイターだったりとか、あと、まあ、2週間くらいに出したあの色彩感覚テストっていう動画以前に出したんですけど、2週間くらい前に、あれでまあデザイナー向けみたいな結果が出たのでとりあえずね、もの作る職業がいいかな。そういうもの、うん、作りは好きなので、そういうものを作るようなね、てかあれですよ、あの製造会社みたいなというのじゃないですよ、本当にあの全く新しいものを、一から作る
ていう職がいいかなって、まあ、あとはまあねゲームクリエイターだったりとかそういうのもやってみたいと思いますし、あとまあこういう動画編集とかのね技術生かしてそういう編集するねそういう職だったりとかいろいろ一応検討はあるんですよ。あるけどまあこれっていうのはまだない感じかなっていう、まあね、あと2年くらいかな、うん、2年もねえなきっと、あまだ2年はあるか、9月だからまだ、うん、大学3年生の半ばくらいまでにね検討はつけていかないといけないと思うんですけど、とりあえずこんな感じのどれかには、ね、つけたらいいなっていう感じです。はい、いやー1時間経ってんな。はい、ということで僕に関しては以上となります。最後ね、ま、ジャンルとしてはその他としてメモに書いてはあるんだけど、うん、だいたいあれですね、プリキュア関連プリキュアというかバトルプリキュア、ね、僕が今実況しているバトルプリキュアの関連の質問が多いんですけど、うん、まず一つ目にね、好きなプリキュアはどの子ですかというね質問をいただきました。好きなプリキュアね、最初はね、一番最初はプリンセスプリキュアはを見たと見てプリンセスプリキュアしか知識がなかったときは、まあね、キュアトゥインクルこと、天の川キララが好きだったんだけど、ね、ハピネスチャージを見てね、あといろんなプリキュアの勉強もして、その中で改めてどれがさあどれが好きだって聞かれるとねすごいね悩ましいんだけどね、だってハピネスチャージとねプリンセスがまだ知識がないので、どれって聞かれたらどれなのかなってすごいね悩ましくて、一応候補としてはもちろんねさっきの、キララちゃんでしょ、あとね今やってる魔法使いプリキュアのイザヨイリコ、うん、あのキュアマジカル紫の子の方、あの子もね結構ねいいなーっていうのもあるし、あと誰だどこだっけ、あそうだキュアソードのことを、剣崎誠、あの子もね結構好きなんです、うん、バトルプリキュアで一番最初にそんなこと言いながらぶっ飛ばしてるけどいつも、うん、誠も好きだし、あと誰だ、あともう一人くらいなんか見当がついたんだけど、ついてたはずなんだけど誰だったかな、ねあれ誰だ、あれ誰だったっけ、やめろあそうだリズムだリズムキュアリズム、そう、南の奏でっていうのかな、これ南の奏で、読み仮名振ってねえから合ってるか分かんないけどリズムだね、うん、キュアリズム、この4人かな、うん、候補として上がるなら、うん、まあ、一応ね難しいんだけど、どうなんだろうな、そうこの4人の中でさらに絞れって言われると、誠かリコなんだよ、うん、ソードかマジカルね、うん、キララには悪いんだけどこの2人なんだよ、でねこのどっちかって今度言われちゃうとねアニメ見てないから誠がどういうキャラなのかもあんまりわからないし、リコがどういうキャラなのかも全然わからないんだよね、一応ね
YouTube とかでリコに関しては一応見たんだよ、どういう声優さんなのかとかどういう性格なのかみたいな軽くは見たんだけど、でもねやっぱり見切ってないからわからないし結論はつけられないんだけど、まあ、一応ね2人になっちゃうけどソードかマジんあれマジカルだよね、マジカルかなって、マコトかリコかなっていう感じのお返事でよろしいでしょうか。アニメ見てないから結論がつけられないんですよ。今後見ようとは思うんですけど、いつか。ね、ちょっと申し訳ないんだけど、この2人でちょっとお願いします。はい。2つ目ですね、ジョルノさんが、ジョルノさんっていうのはあれですね、バトルプリキュアの制作している、ね、方ですね。いつもお世話になっております、ジョルノさんが新作ゲーを、制作しているらしいですが、それがプリキュアのゲームだったら実況しますかということなんですが、あのねもうこの際もうジョルノさんはねとてもお世話になっているのでプリキュアじゃなくても多分すると思います、うん、それがたとえプリキュアだろうとプリキュアじゃなかろうとさせていただこうと思いますよ、なんだろうとね、ということでいいですかね3つ目です、バトプリカ投稿彼女の続編が出るとしたらどちらがいいと思いますか。これね確かジョルノさんだと思うんだよ、この質問してくれたの。今ねジョルノさんのツイッターで確かね今投稿彼女のイラストをね大人じゃない高校生だ高校生バージョンの、誰と誰だっけ、めぐみとあれ誰が言ってたっけジョルノさんあれめぐみと誰が言ってた、待ってね、公式サイト見てくる公式ってかブログね、ブログ見てくる。めぐみと誰が言ってたジョルノさん、めぐみと未来か、未来っていうかあれだね、ミラクルだね、あの黄色、魔法使いの黄色の髪の子の方と、あそうだ、はるかだ、はるか、はるかっていうのはあのプリンセスプリキュアの主人公の、ね、キュアフラワーの子ですね。この3人か、この3人を描いてたりして、今あの、ね、投稿彼女の方の制作を一応進めてるっぽいんだけど、まあそうだね、難しいんだよね一応ね、まあ、バトルプリキュア今実況させていただいてますし、投稿彼女もね以前実況させていただいたけど、どっちも楽しかったからなまあでもあれだと思うんですよね、あの圧倒的にバトプリか投稿彼女の制作どっちが簡単かって言われると圧倒的に投稿彼女だと思うんですよ、バトプリは絶対、ま、制作しててね楽しいかどうかはジョルノさん次第だけど、簡単か難しいかって言われると絶対投稿彼女だと思うからそう考えると投稿彼女でもいい気もするけど、気持ち的にはねバトルプリキュアもやりたいなという気持ちもありどうなんだろうな、まあ、とりあえず、まあ、バトプリに1票、僕からはバトプリに1票ということでいいですか投稿彼女もねもちろんね完成したらもちろんやらせていただきますけど、とりあえず僕からはバトルプリキュアに1票ということは形で、よろしくお願いいたします。はい、という感じでね、たくさん質問ありがたいことにいただいたんですが、最後に残り2つですね、ちょっとこういった形のね、質問をいただきましたので、ちょっと最後にお答えさせていただきます。まず1つ目ですね、動画の投稿頻度的に、あのプリキュアのゲームは大してやりたくないけど視聴数稼げるからやっとくかみたいな感じがあるんだが実際のところどうなんですかというね、まず一つ目の質問いただきました。正直にまあねちゃんと答えようと思うんですが、とりあえずね
やりたくない気持という気持ちは一切ありません。はい。だからね、そういう風にやる気がちょっとないんじゃないかって見えてしまっているのなら、謝罪します。申し訳ございません。ただまあね、なんだろうな、もちろんね、一番最初ね、バトルプリキュアバージョン 1.0 の時にリクエストを受けてね、最初やっていた時、まあね、これはまあ何回かね喋っているからね、分かってるかもしれないけど、最初はまあそんなにねやる気というものは、なくて、でだんだんねこうね、バトルプリキュアに触れていくうちに、こうプリキュアのことが面白いなって、もっと知りたいなってね思うようになって、でこうやって今バトルプリキュア2ねやらせていただいてるね感じに流れになってますけど、まあでもね、こうなんだろうな、今までそういうプリキュアとかそういうのに ね当然触れてこなかったわけですよ。でね、こうなんだろうな、さっきも好きなゲームジャンルで言ったけど FPS と、RPG が、好きだとね言いました。あと僕はまあそのジャンルではないけど、まあホラーだね、ホラーゲームも、まあ、好きなので、うん、できればこの3つでね、こういい感じにね、なりたいなってずっと思ってきて、やってきた身なので、いきなりこうプリキュアというね、ジャンルに触れて、でいきなりこうなんかわっとなってて、すごいね驚いてるんですよ、今でも自分でも、うん、なので、なんていうのかな、別にプリキュアがね嫌いというわけではないんですけど、今までこう自分がやりたかった、目指していたジャンルではないというのは、正直なところ本当です。はい。まあ、だからといって、ね、何回も言うけど、プリキュアが別に嫌いというわけでもないし、バトルプリキュアが嫌いというわけでもないし、やりたくないというわけでもありませんので、そして結局リクエストをね、いただいてね、始めたのは僕自身ですから、ね、リクエストを受けなかったらね、決して絶対僕ねバトルプリキュアに出会えなかったし、ね、リクエストしてくださった方にも感謝していますし、ね、これからもね、始めたからにはね、見てくれてる人、応援してくれてる人もたくさんいますから、始めたからには、最後までね、全力で気が済むまでやり通したいと、思っております。まとめると、まあ別にやる気がないわけでもないし、やりたくないというわけでもない、ただそう、ちょっと今まで目指してたジャンルじゃないからちょっと驚いてるんだよという感じの返事で、よろしいでしょうか。はい。ね、まあね、バトルプリキュアももちろん面白いけどね、ぜひ他のね、ゲームの実況もね、よかったら見てください。そして2つ目の質問なんですが、雑だとか、クレーム来てたみたいだけど、やめればいいと思うんですがどうですかという質問いただいたんですけど、これね、どこに雑ってクレームもらったのかわからないんだよね。正直なとこ申し訳ないんだけど、どこに雑っていうクレームもらったんだろう僕もちろんね、昔の動画はね、下手くそだったりとか、ね、気持ち悪いとかね、あと低評価たくさんついたりとかみたいな黒歴史もたくさんあるけど、まあでもね、万が一僕が気づいてないだけでもらっていたとしてもですよ、僕はね、めげずにこれまでやってきたので、そんなものに、これからもやっていくつもりなので、別にそんなのは気にしないです。はい。そんなのでやめてたらね、こんな4年間も続けられないですし、ね、務まらない、実況者なんて務まらないと思うので、ね、そういう、なんだろう、アンチとか、ね、批判、コメント、低評価、ね、まあ、低評価もら、コメントよりもね、低評価もらう方が僕ショックなんですけど、ね、そういうのにも、ね、めげずになんとかやってきたので、これからもね、そういうので、そういう気持ちで、やり通したいと思っております。ね、そういう感じでよろしくお願いいたします。
という感じで、以上いただいた質問でした。ま、なんかね、質問ではないんだけど、歌がうまいので何か歌ってくださいっていうね、お言葉いただいたんですけど、ちょっとね、趣旨とは違うので今回は省かせていただきます。まあ、でもね、歌ってみたはね、出そうと思っていて結局やらないっていうのがいつも多いので、いつかは出すと思うっていう感じでいいですか。はい、ちょっと今回は、省かせていただきます、ごめんなさい。ということでね、以上いただいた質問編の、お答えでした。いかがだったでしょうか。ちょっと1時間超えちゃってる動画になってるんですけど、大丈夫ですか皆さん、長くお付き合いいただいた方、いると思うんですけど、長くなってしまい申し訳ございませんね。こんな感じで、4周年記念動画以上とさせていただきます。はいね、これからもね、今度は5周年ですか、5周年に向けてね、また、こんな感じでのんびりやっていこうと思いますので、ね、これからも、隊長こと、ね、チーム実況チームレックスのみんなをよろしくお願いいたします。それではね、長くなってしまいました。ここで、お開きにしたいと思います。最後までご視聴していただいた方、本当にありがとうございました。そしてね、これからもご視聴のほどよろしくお願いいたします。それでは、今回はここで失礼したいと思います。また別の動画でお会いいたしましょう。それではバイバイ。